ランドオーバーなのね。オッケー、大丈夫です。ラストジャンプからの引きチャージしないといけない。あはー、なるほど、なるほど。なんだっけの、最強に苦手なとこですね、じゃあ。くしゃみでしょ。あ最強にくしゃみ。ここが終われば待ってね。いけるかな。こうなってんだよ、っていうね。ただに、はい。